それでは、残りの3曲僕ちょっと歌いますので皆さん踊ってください。足元気をつけてください。一応全部で10曲あるんですけど、何かやってほしいのとかありますか？あ、ケンケンバラバラ、わかりました。じゃあケンケンバラバラやります。はい、ケンケンバラバラは郡上踊りの10曲ある中の、中で2つ逆方向に回る曲があるんですけど、そのうちの1つがケンケンバラバラです。はい、でもなので気をつけて踊ってください。ぶつからないようにね、皆さん感覚取って飲むんで多分ぶつからないと思います。はい、これも掛け声があるので大きな声で掛け声をかけてみてください。さあ、それではお願いします。ケンケンバラバラです。あー、ケンケンバラバラだな、まず後半で終わりがけにやる曲なんで、知らない方もおると思うんですけど、踊りは簡単なので覚えておいてください。はい、郡上踊りです。やむなよ太鼓に太めをさ
でこんな花にいてやろう。ありがとうございます。皆さん、あの知ってみた。普通に踊れとったもんで、すごいですね。本当に。はい、じゃあ、今日はあの今日の MC は猫の子ロックの皆さんになって、猫の子やらないわけにいかないですよね。じゃあ最後は猫の子で締めたいと思いますので、よろしくお願いします。いやはい。
どうもありがとうございました。志村さん、ありがとうございました。町田春組会の皆さんもありがとうございました。皆様、郡上踊りはお楽しみいただけましたでしょうか。ありがとうございます。あ、よかったです。ここ、浅草ロックで開催されています、日本の文化、芸能のショーケース。全国から浅草へ、そして浅草から全国へは、ロックブロードウェイ、商店街振興組合、一般社団法人、浅草ロックエリアマネジメント協会の主催でお届けしており、日本盆踊り協会の協力のもと、本日は町田春駒会の皆様と、郡上踊り保存会青年部吉村健二さんと一緒に踊っていただきました。日本盆踊り協会、2021年3月7日までに計18日間開催されます。全国の盆踊りが大集合しますので、詳しくは公式サイトをチェックしてみてください。次回は本日16時より第2回目の郡上踊りを開催いたします。なお本日も2回目の公演は浅草ビューホテルアネックスロックからオンライン配信のみでの開催となります。一般の方々はご入場できませんので、 YouTube をご視聴いただいてお楽しみください。また来週はこちら屋外ステージで郡上阿波踊りを開催いたします。ぜひお友達を誘ってお越しになってみてください。こちらもオンライン配信ございます。本日司会進行を務めさせていただきました、レコノコロックのビンビンとマリングでした。ありがとう。